ザ・ニューアパートメントやるか。暗いからホラーだね。どんなの？格安アパートで不穏なことが起こるホラーゲームらしいで。よくある感じだね。詳しくはやればわかるやろうしやっていこな。じゃあ、始める？ああ、寝落ちしちゃってた。部屋暗いし寝る気満々だったでしょ。とりあえず電気つけてくれな。明るさ設定もあるぞ。神ゲーかな。明るくなったのが分かりやすくていいね。神ゲーやな。やることも特に分かんないし探索していこう。結構寝心地がいい。ベッドないんか。寝落ちって言ってたし寝具はあるっしょ。寝る前に皿洗いくらいはしとこうかな。今何時なんだろう。何時でもええけど先に電気つけてくれ。見たいものいっぱいあるから順次だよ。確か富士山。新日か。山だけじゃ分かんないよ。美しい写真。ただ綺麗な絵を飾ってるだけっぽいね。いつものホラゲー住人やな。この箱勝手に片付いてくれたらいいのに。まあ無理だよね。書類。タイトルで思ってたけど入居したてだったりする？ストア説明からはわからんかったで。一応明かりついたよ。助かる。ドラゴンツリーって名前の割に随分と小さいね。これ私の知ってるドラゴンツリーじゃないや。うちは見たことも聞いたこともないで。前の住人が置いていったのかな。ナンバーロックだね。退去時に置いてったとして大家が撤去しないんか。家具とかそのままは割とあるからね。赤いチューリップが4本。かなり荒れた場所。いろんなとこ調べられるの楽しい。家の電気がちゃんとつくの嬉しい。明るさ設定が最大だからあんまり違いがわからないや。わかれ。鮮やか。そうか。未だに洋物のゲームで下駄箱がないの違和感ある。そうか。靴ここにあるけど今は脱いでるんかな。靴は何足かあるものでしょ。まあそうやな。お、深淵。ちゃんとしてる部屋ってわかってるから暗くても何の心配もないわ。古い伝統の音がする。水か換気扇の音やと思った。水出ないんだけど皿洗い無理じゃん。おかしいな。水が出ない。電気と水、どっちを止めるか問題か。何それ。どっちかしか料金払えない時の葛藤や。家賃が安かったのってこれのせい。明日大家さんに連絡しないと。今は疲れすぎてて対処してられない。寝てたなら回復してるやろ。疲れて寝てたならソファーで回復は無理だよ。私の食料を保管する魔法の箱。ただの冷蔵庫やろ。原理を説明できないから魔法の箱で合ってるよ。ベネツィア。今までのシリアルの中で最高ってわけじゃないけど最悪でもない。最高のだけ買い続けろ。新商品にチャレンジする精神も大事だよ。上の方は見るものないぽい。もう寝るべきなんやないか。赤いフライパン。高いいいやつ買うか安いの使い捨てるか悩むよね。たまにお茶を入れるためのやつ。この辺のは洗い物じゃないんか。コーヒーがないと生きていけない。マカロニ、いいね。さすがに寝る前にはコーヒー飲まんか。眠れるなら目覚めがすっきりするからいいって聞くよね。期間が。スリランカだったはず。これマジである建物なん。アクションゲームにありそうな見た目でいいね。水やりは後でいいか。水出ないしな。体から出るでしょ。外なら私も屍の水を観葉植物に与えたいか。この部屋は居心地がいいんだ。他の部屋と雰囲気は同じに感じる。ベネツィア。人物が写ってる写真が部屋にあると見られてる感じがして落ち着かないや。半分病気やぞ。綺麗な夕焼け。デリー。聞いたことないわ。インドかな。多分タージマハル。これは見たことあった。仕事関連の書類。黄色いチューリップが3本。ゴールデンって黄色なんか。書類の入った箱。手に持てるものもシナリオに関するメモもないね。寝るしかないんかな。時間。まあ時計が示すのはそれだよね。23時30分ちょいってとこやな。社会人の寝る時間としては普通だね。言うほど普通か。お、ここの絵は調べられないや。枕元に象の絵は押しつぶされる悪夢見そうや。動物の絵だし癒されるでしょ。秋の花粉症よ。本のおかげで賢そうに見えるね。割とスカスカやろ。中身が本棚がって意味やけど、何の質問や。見せるための本だけ買っても人としての中身がスカスカだろっていうツッコミだったのかなーって。そんなことみじんも思わんかったで。もう眠くて限界。歯磨きとトイレして寝ようね。この家賃でこの広さのバスルームって意外といいかも。いくらやったんやろ。このゲームと同じ価格とか。120円ってことになるぞ。驚きの安さだね。赤と青の歯ブラシ、ミントの歯磨き粉ってなんでこんなに口の中がヒリヒリするんだろう。合わないなら別の買った方がええやろ。使い切るまでは我慢するタイプなのかも。結構時間かかるやろそれ。ビーチの写真としか言えない。割とずっと絵に関するコメントは薄かったで。ビーチよりも建物みたいなやつの方が気になるや。シャワーって熱すぎるか冷たすぎるかのどっちかだよね。調節できんのか。旅館とか銭湯ならわかる。スマホをダラダラ見るために座る場所。狭いトイレならわかるけど広くてもそうなの？日当たりがいいのは確かですな。スマホの光でってこと？
これ以上行ける場所ないし寝るか。歯磨きもトイレも水が出ないならできんしな。できないってことはないでしょ。やりたくはないやろ。明るくて寝れない？うつ伏せになれ。うつ伏せで寝れる人レアらしいよ。あ、瞳を閉じてなかった説ある。あってたまるか。何だったんだ？ 10秒以上の暗転ってフリーズかもって身構えちゃうから怖かったね。ささやかれたけど敵の正体がつかめんな。幽霊ならええけどストーカーなら怖いわ。幽霊ならいいんだ。たまに見るしな。わかる？わかんな突っ込め。夢だったに違いないけど、すっごいリアリティがあった。深夜に目覚めたのかと思ったけど6時10分じゃん。割と健康的な睡眠時間やな。こんなに寝不足のまま朝を迎えるなんて最悪。目覚めが悪いと疲れるもんね。長く寝たなら体は元気やしええやろ。大人の体は寝ても回復しきることはないよ。一生子供やらせてもらうわ。それにしてもまだ6時。仕事に行くまであと数時間ある。もう一回寝るか。遅刻パターンじゃん。ご飯食べるとかだと思ったけど違うの？明るくても明滅はうちに効く。光の明滅に注意はストアにもタイトル画面前にも書かれてたぞ。富士山の裏には秘密が書かれてたね。おう。暗闇の中で私たちを見つけるだろう。中二病的にポエっとるな。このアパートは全くもって普通で、呪われてなんかいない。これくらいなら前の住人のいたずらの可能性あるしな。多分こんなに安い家賃だからこんなアパートになるんだろうね。現状回復して退去してほしいわな。先走るのはやめとこう。また仕事に行くには早いしな。で、何すればええんやろな。暗闇の中でって書かれてたんだし全部の電気消すんでしょ。せやろな。きっとこれは何かの冗談だよな。前に住んでたやつが仕掛けたいたずらだろ。退去前に家具の裏とか目立たない場所にお札貼りたくなるのはわからなくもないや。わからなくあれ。仕事に遅れたくないからもう寝る時間はない。やっぱり二度寝はダメみたいだね。見えん。何にも起こらない。まだどっか明るいとかか。電気は全部消したけど、あった覚えないけどブレーカーを落とすとか。全部の明かりを消すとか、こんなことしてるなんて信じられない。ほんと何してるんやろな。自分の家なら暗くても大丈夫っしょ。新居なら無理やけどな。お？どうした？電気つける判定なくなってる。ちょっと泣く。ここもだ。水も電気も寝台絵になったな。あとはガスも止まれば完璧だね。絶望やぞ。誘われてる？虫のように光に向かっていけ。敵の類はいなさそうだ。ささやき野郎はどこいるんやろな。目覚めの時の話は夢だったんでしょ。おう、素晴らしい。本棚が開いてる。無理めれにテンション上げて耐えてる。皮肉混じりに茶化して恐怖に対抗するのはよくあるから理解できるで。まさかこのアパートに本当に幽霊が出るってわけじゃないよな。いろいろつけて回ったけど本棚暗いな。ドアの下から雲が這い込んできて引き出しの横に、それは木の壁を沿って這い、ロックを見つけ、すべてを思い出す。足を数える。次に花々。最後に時間。今、ホラーゲームの中にいるみたいな気分だ。溶けたから行こうか。てか全く意味がわからない。わからんって言ってるで。雲の足と花の数と時間を答えればいいんでしょ。数字で言えば3つだし、ナンバーロックあるなーって思った場所にそれ入れるだけっしょ。つまり、雲の足が8本、花が合計7輪、時間は6時。やったぜ。これくらい簡単なのでホラーはええんや。もがくな。君は解放される。君はテストに合格した。彼女は今ここに。時が来た。準備はもうできている。お風呂場のビーチじゃん。とんでもない金持ち発言に聞こえるな。てか、彼女ってのが敵？犠牲にはなりたくないし、ありがたい。何に巻き込まれてるのか全くわからんで。あの絵には見覚えがある。確かバスルームにあったはず。だよね。行けってことやろうし行くしかないか。ああ、電気は。普通についてくれるんか。で、この絵に何かあるんだね。隠し部屋とかか。判定ないんだけど。誰もいないじゃん。誰かいること期待してたんか。彼女がここにいいって敵じゃなくて味方が来てくれる的な話だったの？てか他に行くべき場所がわからぬ。寝れもしないしな。お、外出れる？外かなり暗いな。手持ちライトの類はこの家にないから厳しい戦いになりそうだ。何のカットシーンだったの？それは
それがアパートの中に。今侵入されたんか？だとしてどうしろと。私は死ぬのか？玄関に向かうのは無理ぽいや。せやろな、まず暗すぎてたどり着けんし。一応障害になるであろう扉が多いお風呂場行っとこ。あの謎解き後のメッセージ的にもそこ行くべきや。ここに隠れればいいんだよね。だよね。開かなくなっちゃった。外からも開かんのならええことや。隠しルートがあってそこから逃げるとかじゃないよね。逃げるべき敵なのか戦うべき敵なのかもわからん。いっそシャワーでも浴びる。何に対しても丸腰で相対するのは正気じゃないやろ。ゆっくり近づいてきてるね。スケアに備えとくわ。私はこのじんわりと怖がらせてくれることを堪能しとくよ。あ、ここ良さそう。開いた扉の影になるから隙をついて逃げられそうだし。視界を奪ってくるとか敵の知性が高すぎる。近いな。ほえ？絶地相対するであろう位置に動かされたな。カットシーンだからもう運命を受け入れるしかないんだね。いない？全身黒い服なのかもしれんぞ。誰なんやこいつ。なんかすっごいゾワッとした。ひねり殺されたか？もしかして帰ってる？爆音スケアちゃうんかい。ああ、違う。どこ壊されてるかわからんけど目線変わらんのやな。終わった？爆音びっくり要素に頼らないスタイルで懐かしすぎて逆に新しさを感じたホラーゲームやったな。続々系としてかなり良かったよ。ちょい短すぎやと思ったけどな。長いとだれるからこれくらいでちょうど良かったよ。まあ価格相応やな。話がよくわからんかったのはホラーではよくあることでしょ。プレイヤー側の読解力の問題でもあるかもや。それじゃ今回はここまで。次も何かいいゲームがあったら会いましょう。バイバイ。ほなまたな。